花の師匠の音楽魂。はい、皆様こんにちは、金尾義郎でございます。週刊ご無沙汰いたしました。金尾義郎の音楽魂、今日も楽しくやっていきましょう。まずは、松下俊美さん、はい、こんにちは、よろしくお願いします。よろしくどうぞ。よろしく。高橋真子さん、どうもよろしくお願いします。あ、またちょっとギターがまた変わりましたよね、これね。これ、うん、で、まあ、あのね、いつもの感じ、はい、ような久しぶりに見るとすごい年季入ってますね、はい、ね。こっちの方が好き。こっちの方が好き。素晴らしいよね、でもね。それタコマ、タコマですね、はい。ということでね、今日はね、素敵なゲストをご紹介しましょう、はい。まずはですね、藤田理恵さんこと、ローズバト理恵さんです。はい、イエイ、いえいえいえ、ね、今日初登場という、はい、ね、よろしくお願いします。よろしくお願いします、ね、まあ、はい、ちょっと緊張しておりますが、緊張してる、緊張してる。もともとは菊田俊介さんからね、はい、ご紹介いただいて、しばらくそういう、あの、最初ご紹介いただいていたんですけども、そうそう、それでね、基本的には名古屋にお住まいで、そうなんです、はい、そのスケジュール的にね、ちょうど金曜日が、まあ、学校とかも、ね、教えて、授業日だ、授業ね、学校で教えたりしていらっしゃるんで、なかなかタイミングがね、はい、合わずに今日になってしまいましたけども、相変わらずその、ブルースとソウルとかっていう感じでね、はい、やられてますが、やっぱそこら辺のお話とかね、いろいろ聞きますけども、まずはですね、アルバムが出ましたね。これいつ頃発売になりましょうか。はい、これね、ちょうどあのコロナ中に録音をしまして。なるほど、はい、2021年の3月にリリースしました。ちょっともうた気づけば結構経って。あ、そうですね、21年、はい、そうなんですね、はい、これでもあの藤田さんのソロアルバムとしては、そうです、あの初めてのアルバムということで、Sing the Blues、ね、っていうことで、まあ、あのいろいろブルースの出会いとか、そういうね、あの今日映像も映してますけどもね、そういう、感じでね、あのブルーでいいですね。そうですね、はい、ブルーの、僕もなんか結構ブルー好きですよね。あ、そうですよね。そうだそうだ、私も、はい、これあの、はい、アルバムのジャケットの後ろにも、はい、トレードマークみたいに、ね、はい、ターコイズをいつもつけております。僕も結構好きですね。ということでね、まず1曲聴いてみましょう。はい、タイトルは、タイトルはあの You are a restless man って曲なんですけれども、はい、あなたはあっちの女キョロキョロ、こっちの女キョロキョロ、はいはい、よそ見をするのはやめてよ、私が誰より一番っていう曲を書きました。はい、すいません。よろしくお願いします。You are a restless man。Stop looking away from me. You are always
sure you don't teach on me. Don't teach on me, right? Make sure you don't teach on me. You are a restless man. You are restless anytime. Don't walking away from me. I love you more than anyone書く人って私初めてかもしれない、うん、そうですか。意外といるんですか。あ、日本語でほら、うん、日本語、ね、うん、あるけど、本格的なね、そう、もともとあるものを日本語で歌ったりとかっていうパターンもあるしね、いろいろまあ、うん、ありますよね。オリジナルのブルースソングって、まあでも言いたいことを言う、うん、全部言うためにはなんか日本語だと字数が足らないというか、うん、ね、うん、なので日本語だと生々しくなっちゃうしね。そう、みんなのこれ日本語だったら怖かったねって、うん、そうそう、男の人が言うような、はい、曲が、あ、まあ、そうね、それはあるよね、うん、そうそう、うん、あの、そう、びっくりした。そうそう、もう俺日本語で言いたかったら重苦しくなっちゃう。重苦しいというか、重苦しくなっちゃう、ね、いやでもね、これ素晴らしいですね。なかなかあの、うん、素敵ですね。これ メンツもね、そうそうたるメンツ、ね、はい、いや、あの名古屋であのずっと11年やってる、はい、うん、バンドと今の演奏はそうだったんですけど。あ、そうなんですね、はい、あと私が、あ、素晴らしいですね、はい、あの全国こういろいろ行ってサポートしてくれる、うん、あのメンバーとかを名古屋に呼んで撮りました。あ、なるほどね。これはね、あの素晴らしいことになってます。すごいご機嫌なね、はい、しかもこれ全部一発撮りです。あ、すごいね、はい、うん、あ、でもブルースは多いよね、はい、あの工事おうちとかもそう、そうだしね、あの、まあ、だって1日で何曲撮ったって言ったから、10曲撮ったすごい、まあ、短いしね。リーちゃんも今、まあ、シカゴ行ってるけど、はい、リーちゃんもアルバムね、今度作る、でそれもほとんど一発とかでした ね、 ブルースはそんな感じになるんで、やっぱノリだからね、そう、せーのでね、はい、せーのでいいんだよね、まあ、ポップスと違うところ、そこはね、そうそうそう、ノリがね、うん、なんでこれみんなあのジャケ中はみんな見るとジャあれですよ、マスクして、すごい、ああ、はい、2020年に撮ったんで、うん、もうマスクして、あ、はい、あ、そうなんだね、そうなんです、あ、本当だ本当だ、うん、時代をね、うん、なのにみんな県境またいで名古屋のスタジオまで来てもらって、うん、ああ、そうなんですね、はい、撮りましたね、うん、まあそういう時期があって、なんか僕らはちょっといろいろ、まあ音楽やってる人とかお芝居やってる人とかね、まあ中心になったりとかね、でもでもこれがきっかけでアルバム作ったとか、そういう人結構いるよね。しゅんちゃんもそんな感じでね、作ったとか言ってたよね、なんかね、前向きにこう撮って、どうする、もう俺それがきっかけで病気になったからね。あ、そうそうです、そういう人もいる。いやでもね、そういうのも新しい発見だよね。今ちょっと奇跡的に僕も命助かってますけどもね、やっぱそれがまたこう、あの、気がついたっていうかね、自分でね。
ということでね、柴田理恵さん、柴田理恵じゃないよ、藤田先生、藤田理恵さん、藤田理恵さんも今藤田理恵さん、失礼します、それはそう、昔ね、そう、あの昔職員室で校長先生に間違えられて、もう大爆笑でした、あの人思い出した、そうそうなんです、一字違いで大違いなの、藤田理恵さんごめんなさいね、ごめんなさい、失礼します、柴田、そう、かつても間違えられたことあります、いやただね、お聞きしたかったことがいっぱいあるんだけども、うんうん、なんだろう、その音楽を始める前にいわゆるその学校の先生をされてて、それ小学校ですか中学校、あ、ね、中学校7年と小学校3年間10年間、10年間公務員、すごい、いわゆる学校の先生されてて、それからその音楽っていうのは、ね、まあ音楽自体はそのクラシック、そうですね、5歳からもうピアノやってコンクール出てみたいな、もうそういう、本当、俺だって筑豊では5歳からピアノ習うとか一人もいなかったよ。だって6歳になったら組入ってたりとかしてた。何の組入るんだ。5組3組ね。はい、1年1組ね。うん。だって8歳ぐらいからもうじゃね、まあ組入ってた。なんだ、3年1組でしょ。まあ、でも本当に5歳前からもう本当に音楽が好きだったんで、あの隣の家のお姉さんがオルガン持ってるってことだと忍び込んで勝手にオルガン弾いてたり、まあ昔福井県田舎なのでね、あのそういうことができたんですけど、ドアの鍵が閉まってなくて忍び込んでオルガン弾いたり、あのめっちゃそこの悪でしたね、でも人のうち行ってレコードを聴いたりとか、はい、いやでも人んち行ってたかもしれない、全部人んち、それがなんっていうかな、その結局割とそのもう学校を作るまでに行ったわけじゃないですか、そうですね、例えばまあ自分で歌うこともそうですけども、はい、その10年経ってそれでその音楽学校みたいな、はい、あれを作られて、でもそれを教えたり、そうですね、であと自分のライブ活動を、ね、はい、やられてて、それもなんかすごく素晴らしいよね、うん、すごい、僕はそういう方ってあんまり存じ上げてなくて、あ、そうですか、だいたいギター一本持って東京でガッツで来ようとかねそれしかないから、博多ってそのもうテクニックがないからガッツしかないわけよ、で人に負けんとか思ってね出てきたりとかね、そういうだからちゃんとしてますよね、いやいや、もうそう見えるだけで、でも学生の時はもう本当にもう貧乏で、もう、うん、夜な夜なもうピアノ弾いて歌って、うん、チップもらってみたいなこともやってました、学生時代、はい、でお金に困って教員になったっていう話もお金に困って教員になる試験受けたみたいな、なるほどね、まあ、でそのブルースとかのきっかけっていうのは、そうなんですよ、ブルースはね、本当もともと、もちろん私もロックが好きで、うん、ロックやポップス、やっぱり、うん、あの当時シンディ・ローパーとか、うん、MTV がすごいなってて、うん、私もこんな風に歌いたいみたいな、うん、やっぱり女の子夢があって、うん、でまあやってるうちに、うん、まあ、きっかけは分かりやすく言うとローリングストーンズがかっこいいってなってしまって、うん、で彼らがやってる音楽は実はブルースだったっていうことに後から分かる、うん、でそっからブルースなんですけど、うん、でストーンズ絡みで一回シカゴに行ったんですね、2000、うん、あれが2年ぐらいの時に、うん、でその時にちょうどそのクラブに遊びに行ってブルースを聞いて、うん、女性シンガーが歌うのを聞いて、うん、ああこうやって歌って歌うんだなって、衝撃っていうか、うん、歌ってこんなにパワーで出すものなんだっていうのを思って、うんうん、それで、あ、ちょっと私もなんかこんな風にこうガッて歌ってみたい、でそれがブルースだったっていう感じです、うん、なんかもともとでもブルースが合ってたっていうか、うん、はい、なんかシンプルな中で感情をこう歌うっていうのが、うん、なんか自分に合ってたんだと思います、うん、なるほど、はい、なんかやっぱりまあ、この中でも菊田俊介さんとかも入ってるけども、やっぱそういう出会いとかもあったんですか？そうですね、俊さんは、うん、ちょくちょく日本に帰国されてたシカゴ時代ですね、うん、のココテーラーと一緒に、うん、
来日した時に、うん、はいはいはい、あの名古屋公演もあったんで、うん、その、はい、それが終わった後に、うん、あの共通の知り合いを通じて初めてお会いしました、うん、なるほどね、はい、あのまあ、一緒にやってる曲とかもありますよ ね、 なんかね、はい、そこから親しくさせてもらって、名古屋に来るたびに、ああそうですか、はい、私 の、 あのバンドで一緒にやったりとか、まあ、結構そのブルースの大御所もみんな亡くなってね、うん、しまって、まあ、しゅんちゃんもずっと10年以上ココテーラのギターとしてやってたり、あとビビキングのね、あのテレビ番組に出たりとかっていうこともあったみたいだけども、みんなお亡くなりになってね寂しいですけども、でもこれをそのブルースやっぱオリジナリティがね、うん、あのブルースのアルバムと言ってもね、いろいろこうね書いてらしたりするし、あの素晴らしいなとか思うんですけども、あのライブ活動大変でしょ、で今回もだって大学で教えて、はい、その時間があるからラジオでも出てみようかみたいな。そうですよ、ようやく出れるって、ね、ね、それはすごいですよね。まあでもなんか私にとっては全部一緒っていうか、うん、で、あの、まあ、大学でジャズポピュラーのボーカルも教えてるし、うん、その学校の先生になる、うん、あの学生、小学校教員免許を取る学生の音楽科教育法っていう授業もやったりとか、あとあの学校の教員の音楽の先生向けにセミナーをやったりとかやってるんですよ。で、あとライブとか、うん、でそれはなんか私にとって全部同じ土俵というか、うん、なんか音楽好きな人を増やすっていうか、より音楽好きな人がより楽しくなるためのことなんです、うん、全部。だから全然自分の中では一緒だ。なるほどね、はい、高橋誠さんもあの前からいやいやいやあのラジオでニコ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 笑っててもしょうがないみたいな。でもあんまりね、前からね、あもう前からもう、あそうなんですね、はい、ご一緒させていただいております。本当、はい、それ素晴らしいですよ、うん、だって誠ちゃんの古希のお祝いのだってあのあのそうそう、これね、宣伝部長、先手部長、これも発起人は発起人マジで実行委員会、実行委員会、実行委員会あるの、レイさんがやりましょうよ、やりましょうって言ってくれて、そうなんだ、そうなんですね、っていうことなんですよ、これはね、あらららら、素晴らしいよね、これちょっとついでに宣伝しておきましょうよ、ついでもういきなり9月20日です、9月20日ですね、あのクロコダイルでね、原宿クロコダイルっていうところで、あのね、高橋誠さん、古希のお祝いということでね、あの素晴らしいゲストの皆さんがたくさん、ね、はい、出て、ね、来られると思いますけど、いっぱい来られて、もちろんリエさんもね、ね、うん、素晴らしいね、楽しみ、バスで前日、バスでは次の日、ね、あのこれあの前の日ですね、あ前の日、ね、はいはい、本当のバスでの前の日に、はい、やります、うん、はい、ということでね、皆さんお越しください、はい、今日はね、あの藤田理恵さん、はい、お越しいただいておりますけどもですね、今日あのもう一曲ね、はいはい、この CD から聞いてみましょう、はい、これはどういう感じの、あこれはね、あの、バラードなんですけれども、あのコロナ中にやっぱり人に会っちゃダメだっていうことだったじゃないですか、はいはいはい、で私にとってはそれが一番の苦痛っていうか、なんか病気が怖いっていうよりも、なんか人と会っちゃダメだって世の中がなったっていうことにものすごく傷ついてしまって、それで、あのそれでも私はあなたと一緒にいたいっていう歌を書きました。はい、はい、ギターは菊田俊介さんが、はい、弾いてくださってます、お願いします、はい、Stay with me、はい、
the only to be here for出ましたね。やっぱ松下さんが一言。いやいや、やっぱギター全然違いますね。そういうこと言わない。失礼しました。いやいや、違いますね。言えないことを言っちゃうんだ俺。じゃ違いますねっていうのは音色が違うからそう分かるじゃん。あ、そうですね。でちょっとねメールがね。メール来ましたか。はい。はい、福岡の工藤さんかな。福岡工藤さんありがとう。はい、リエさん、はい、8日ゆらゆら参りますよ。楽しみ。加納さんはじめ皆様国書の折くれぐれもご自愛くださいませ、はい、8日はどちらかゆらゆらっていうと、はい、あれかジャスティンの店ね。ゆらゆらそうです、あ福岡のお店、はい、ゆらゆら、ね、はい、私ゆらゆら歌ってる人お店の名前ですね、はい、ゆらゆら参ります、ゆらゆら、ね、ライブします、はい、うん、で8日、これが8日、8日、うん、8日、はい、頑張ってほしいと思います、はい、福岡もよくね行かれるみたいですね。そうですね、年1はもう福岡でいつもブルースツアーを2008年からやってます。うん、あ、はい、あそうなんですね、はい、すごいね、福岡大好き。あ、本当僕あんまり行かないんですよね、はい、来るなって来ちゃダメ。いやいや、もう時代が時代だからさ、俺はもうあの古い人間だから、ね、古い人間いや、そんなこと言ってお便り行きましょう。あ、これね、はい、ちょっと1個だけね、ほうほう、ちょっと初めていただいたんですけど、ラジオネーム、はい、シロアンスキアネンさんね。シロアンスキアネン、はい、兵庫県の方、はい、あ兵庫県、メッセージがね、はい、お世話になります、はい、伊藤ゆかり、中尾美恵、そのまりの3人娘の1人、そのまりさんの、訃報には本当に残念でびっくりしました、うん、あ昨日かな、残念、ね、お亡くなりになったの ね、 ね、以前コンサートにいた時に何とも言えない魅力的で印象に残る方でした、慎んで哀悼を申し上げたいと思います、はい、ツイートリクエストにそのまりさんの、会いたくて会いたくてをぜひ
ともよろしくお願いいたします。これはこれからも素晴らしい彼女の音楽は聞いていきたいと思います。ありがとうございます。これまあおそらくね今日はあれですから、うん、次回歌いましょう。金玉の時にね金玉松下さんに歌っていただきたいです。会いたくて会いたくてって歌う、まあ、大体ね歌いますからね。美空ひばりさんのとこいましたから、ね、いやこの間古い写真を見てたらひばりさんが一番前でお母さん、うん、ひばりさんのお母さんのお葬式の時の写真があって、うん、そのすぐ後ろにいるんだよ、うん、そう入ったばっかの子です、うん、若い子女性が3人か4人ぐらいいて、うん、女子がね、うん、こうバーンとこうねそうそうそういろんな人のお葬式行きましたね。そうですね。まあね送り人みたいなのいやでもね歌はねやっぱその間近で聴いてるから、うん、松下さんの歌っていやらしくないんだよね。いやいやもうとんでもない。美空ひばりさんよく真似して歌う人いるんだけど、ね、いやらしいじゃん。いやいや真似できないじゃ真似できないよあの歌はね。ね、うん、そうですよね。まあでもね、うん、また今度時間がある時に歌わせていただきましょう、はいはい、ね、リエさんはどなたが一番好きなんですかシンガーと。いやすごい困る質問ですよね。ですか。私もよく言われるじゃないですか。どなたに影響を受けましたとか、うん、憧れの方いますかとかね、うんうん、ね、聞かれることがあるでしょう。ありますね。でもやっぱりあの子供の頃に影響を受けたのはシンディ・ローパー。やっぱり、ああそうなんだね。で彼女もブルース好きだったっていうのが後でわかるんですけど、やっぱ初めからそういう聞かれてたのかなとか、うん、でも今歌ってるような歌はやっぱりエタ・ジェームスと、あとマレイナ・ショー、うん、マレイナ・ショー、はい、がなんかもうジャンルを飛び越えて歌うあの感じが今一番憧れですね。なるほど。はい、結構それはシンガーとしてね、うん、いろいろイメージと違う人が好きだったりする人もいますよね。そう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 、うん、それはあるよね。聞くのはこういうのが好きで、うんうん、歌うのはちょっとその違う、うんうん、そういうのもあるよね、うん、ということでね今日の生歌をねぜひぜひ無理に言いましてですね、ぜひねやっていただこうかなと思ってるんですけども、どっちかな、高島さんとね2人でちょっとじゃあノーバディービジネス、ノーバディービジネス、はい、これアルバムの、うん、中でも、うん、Ain't Nobody Business If I Do って曲、はい、Nobody Business、はい、初めて私がブルースの曲として覚えた曲で、実はあ、そうなんですか、はい、それはもう本当2000年の初めて。これ誰の聞きました。いわゆるいろいろ聞きましたけど、うん、私が英語で歌ってる歌詞は寄せ集めっていうか、自分の気持ちにグッときた歌詞をこう集めて歌って、うん、はい、います。でアルバムの中では日本語に自分でして、あ、日本語で、あ、はい、歌詞を自分で書いて、そうですね、はい、まあ、内容から、うん、得た言葉を紡いだっていう感じです。なるほどね、はい、僕も大好きな曲ですね、うん、僕だって20代ぐらいの頃歌ってたから。あ、そうなんですよ。だから50年ぐらい前に歌ってたの、昭和で。おー、うん、Ain't nobody Ain't nobody business、 ということでね、僕も大好きな曲、ちょっと聴いてみましょうか。はい、テンポはそのぐらいでいい、これぐらい、はい、3日間ほど帰ら
なくても電話しないで、好きなようにしていたいの。でたらめな歌を好きなように好きなところで歌っていたいの。でもこれ日本語って、うん、あの訳詞を結構 してから作るんですか？いや、あのね、訳詞ではこれはなくって、ね、あのこの歌詞はないんですけど、うん、私の中の「あのエイジ・ノーバディ・ビジネス」はい、あの、まあ、ほっといてほしいっていうのに何かどぎつい歌詞もあるじゃないですか、うん、この曲って、うん、そういうのは私の中にないので、やっぱり打たれたとか叩かれたとかそういうことはないので、うん、やっぱりあの私のやりたいこと、うんを邪魔しないでっていうのを書きました、うん、あとやっぱりじゃ先生業してるっていうのもあっていつもちゃんとしてないといけないというか、ああそれはね結構ストレスだよね。そうですよね。そう、それで、はい、あの3つ目の歌詞にデタラメに歌ったっていいじゃないって書きました、うん、僕のね知り合いにもね、あのやっぱり学校の先生をやりながらブルースとか歌ってる人それはまさかあの方、誰とは言いませんが、ね、あのラジオにも来てもらったんだよね。ただのまあ酔っ払いですねちゃんとしないととかって絶対思ってないとか思うんだけども、やっぱそのあれがあるんでしょうね、その先生をやってる時の顔と、あの酒飲んでベロベロになってる時の顔っていうのがこう あれあって、観光の先生は大変、うん、大変だと思うね、いろいろ見られてるからね、うん、大変かもしれないね、大変よ、保護者が大変なのね。保護者を。まあでもなんかこうそこをこうコントラストつけて、うん、なんか私っていう風にできたらいいなと思います。なんか、うんうん、やっぱり私もお酒を大好きだけど、うん、そういう私と先生の私をパッキリ分けないっていうか、うん、こう。そこね、そうできたらいいな、うん、やっぱでもそれは職業だってさ、うん、そこも自分の本当の姿なわけですよね、うん、だからなんか仮の姿っていうのは僕はないような気がしてて、うんね、僕もいろんな仕事したことありますけど、全ての中に自分がそこにいてね、 それがもうあの総合したのが音楽になったりとか、うん、歌になったりとかっていう、うんするもんだと思うんですけど、そうじゃないとね意味がないものね、うん、AI が教えればいいってなっちゃうから、うん、正しくね、うん、正しく間違いのないようにとかっていうのは、うんうん そうだね、その方の色がないと影響される子どもたちって、うん、あ、理恵先生に会ったからこれがっていうのがねやっぱそれがいいんじゃないの、うん、そうだよね、だから引き出せたらきっかけだと思うのなんか、ね、僕はだからどっちかというとその学校辞めた子たちのサポート校みたいなところに10年ぐらいいたことあったんだけど、
ほとんどやっぱり暴走族だったりとかそういう学校ね、あの弾かれたっていう、うん、あのイメージが強い子たちが多かったので、どちらかというとそのあの一般的なあの子供じゃないんだけども、あのずっと見つめてたらすごくいい才能を持ってるわけですよ、うん、そういう人たちいっぱいいて、だからただの学校の成績だけじゃなくてね、だからそういう子供たちと出会ったのはやっぱすごく今でもなんか一つの宝ですよね、うん、同じ子供ですもんね。そうそう、私も全く手立てなく、そうそう、もうだから今40過ぎてんだから、お その子供たちも、ああ先生今度飲み行きましょうよたまに言われますねいやでもそういう関係ができるっていうね、あのことも良かったと思うし、ということでね、今日ちょっともう一曲なんかもう一曲、いやこれちょっと読まないと、あ、あ、なんかありますか、ミキさんから読まない、ごめんごめん、ミキさんお便りしましょう、赤からのミキさん、知ってます、ミキさんもちろん知ってます、知ってんの、はい、また今度も、はい、来てくださる8日の日、皆さんこんにちは、あと何回言わなくちゃいけないか分かんないけど、晴れて暑い博多です、はい、先週の山本教授さんやっぱりすごかったです ね、あ、教授さん ね、今少し体調を崩されてるみたいな、あ、なんかね腰がね、ぎっくり腰になっちゃったね、心配ですけど、大変だね、ね、うん、そして今週は自分にとってはまたも感激の初登場になるローズバド、うん、リエさん、うん、藤田リエちゃんです、ようこそリエちゃん、待ってたよ、うん、もう12年くらい前からだよね、うん、数年前の、うん、蒲田のキャットフィッシュで、うん、レッドフラワーズブルースシスターズのライブ、しゅんさんがゲストの時は、うん、サプライズで行った時にドラマーのふみこちゃんと2人で、うん、嬉しそうに聞いてないよって、声をかけられたのも懐かしい、うん、ですね、話したいことがたくさんありすぎて大変だけど、うん、来週にもこっちで金尾さんのバックもした染子と一緒のライブで会えるし、この日あたりでやめとこ、うん、このあたりでやめとこだ、うん、今日は多分全然足りない、あっという間の1時間をリラックスして楽しんでください、うんうん、こちらもそれを楽しむことにするから、うん、はい、さて金尾さん、日曜日のライブは お楽しみ様でした、日曜日はシルバーバックああそうそう、もうあのね本当ね、白浜さん、自分のことを忘れてるんで、白浜さんですね、あ、そろそろね僕もライブをね、うん、やろうと思って、あ、今日、ね、これ終わったら今日、今日もやる、今日もね横須賀 YTY で ね、あの白浜くんとやりますね、いいですね、はい、白浜くんとはね46年ぐらい前に昭和というところで歌ってて、で彼はモッズをやってたのね、うん、でその後デビューして、まあ、あの ARB とかに入ったんだけど、あの僕見に来て、でモッズ一回アマチュアのモッズは解散して、うん、僕見に来て一緒にやろうよって言ってたのよ、46年前に、うん、だモッツが再結成してそっちに行っちゃったな、とんでもないやつでも40捨てられたって俺その言葉は俺に禁句だからね、あ、そうか、違う意味、捨てられたって言葉言わないで、俺の前が今違う意味か、読めた、こちらもその日は灼熱の佐賀でいつもの戦闘服姿で、うん、地獄の暑さに耐えながら、うん、しゅんさんをはじめ素晴らしいミュージシャンが集結した8時間今日の長時間、はい、佐賀ブルースフェスの司会を頑張ってきました、あ、お疲れ様、ねね、楽しくて止まりませんでしたが、さすがに疲れ切りました、うん、8月に入りあと2ヶ月弱でしげきさんと一緒にお会いできるのが楽しみです、うん、はい、その前にこっちでは、今月18日、うん、青ちゃんこと青山春弘くんのライブの MC、うん、それに9月は初旬に、ウォッカのツアーの後にも頑張ってきます、ありがとうございます、はい、いろいろね、あの頑張ってください、ね、ミックもね、そうそうそう、これなかなか読まないもんだからね、俺なんか難しいな、イライラしてメールが来たら、送ってるけどメッセージが届いてなかったらリエちゃんに怒られるんで、ちゃんと聞いてるよって伝えてくださいありがとうミキさんミキちゃん、あ、そっちも送ってるけど早く読まないかなイライラしてね、いや、あのね、ありがとうございますね、うん、博多の方はね、もうあれよ、うん、あの気が短いの確かに愛用戦艦というものみんな愛用戦艦言うの愛用戦艦、愛用マンカーとかそうね、博多の人でゆっくりした人は会ったことないかも、会ったことないからね、チャチャチャみんななんか早く食べたいから、あのうどんが柔らかいらしい、あ、そうなんだ、そうかもね、うん、噛まないで、噛む暇ないらしい、飲むんだね、うどんに腰はいらないとかもね、そうだね、それはタモリさんが言って福岡のね、まあでもね、
博多でもね、りえちゃんもね、いろいろ頑張ってね。はい、はい、もうずっと博多毎年行って、ね、大好きなとこです。まあ、食べ物も割と安くて美味しいし、ね、私だってうどんしか食べたことないかも、博多はね、イメージ的にね良くないんだよ。だってみんなね、食べ物美味しいでしょって言われるんだけど、そんなところへ連れてってもらった記憶がない。そう、水崎とか行ってないね。水崎とかは行ってないよね。だから結構いいとこ行ってないもん。ウエストは3回ぐらい行ったよ、うん、うどんばっかり、今日も朝から晩までうどんばっかり食べてたもん、ね、そう、まあ美味しかったけどね。あ、まあまあまあ、まあ、じゃあ生歌と菅川かなおさんの、あ、そうですね、時間がまた喋っていると無くなっちゃうので、はい、次の曲、じゃあ、はい、またこのアルバムの中から、はい、このアルバムの中、はい、一曲、はい、はい、の、そのさっき出たレッドフラワーズブルースシスターズっていうのが、京都のドラマーで前島文子ちゃんっていうんですけど、うん、その女2人でレッドフラワーブルース、ドラムの方、はい、そうです、うん、その2人でブルースシスターズってやってて、で全国行ってその場所 の、 あのブルースの人ミュージシャンと一緒にコラボするっていう風で、うん、はい、それではあの福岡も行ったりしてるんですけど、はい、その東京バージョンの時に、うんうん、あの昨年誠さんにも入って、うん、いただいて、はい、なるほどはい、でその時にもやった曲なんですけど、はい、クールガイっていう曲を、はい、書きました、はい、あのクールガイかっこいい男だと思って付き合ってみたら違ったっていう、うん、いやーね、そういう男多いよ ね、 ね、ほとんどそうだよねもっとですよねとか言ってほとんどそうです、ね、そうじゃない場合はあるのかっていう ね、 ね、女子のツッコミが、ね、はい、ありますけれど、はい、そんな男の人にだけど振り回されたいっていうか、そんな人にとでも一緒にいたいっていう、あの 女心を歌った曲です。では聴いてください、クールガイ、クールガイに、イエイ、これぐらい、はい、
はい。空海。空海。素晴らしいね。空海。ね、ということでね、今日はローズバッテリー。リエさん。ね。はい、あの柴田リエさんじゃないよ。もうさ、それが、ま、そうやって思うと間違えちゃう。ずっと間違える、ね。何回か言うとみんな覚えちゃう。覚えちゃう。あれいつだっけとかね。でリエさんのライブスケジュールちょっとご紹介しましょう。はい、ありがとうございます、はい、であの最初にね学校の話だったら昨日で、はい、あの前期日程が終わりまして、あ、そうなんですか、はいはい、夏休みに入るんでしばらく東京には来ない、うん、関東、あ、そうですか、はい、関東には来なくて、で関東はまた、うん、あの学校の始まる9月19日に、うん、はい、蒲田キャットフィッシュで、はいはいはい、あのこっちで作ってるあのバンド、あのヨーグルトっていうのがあるんですけど、うん、はいはいはい、その、 あのブルースとかジャズとかいろいろやる、うん、あのライブがあります、うん、で、はい、翌日にコキライブって、はい、あ、マコさんのね、はい、20日の、はいはい、前日にあるということですね、はいはい、あとは、はい、8、あのさっきもあのね、お便りいただいてましたけれども、うん、8月8日の木曜日に、うん、あの福岡、はいはい、渡辺通りのゆらゆらで、ゆらゆら、はい、ベーシストの染井浩一さんとデュオで、あ、そうですね、はい、はい、ありますあの染井浩一さんによろしくお伝えください、はい、わかりましたブース弾いてもらったからね、あ、あ、一緒にやったことある、あ、ゆらゆらって、あの、あ、そうだね、ジャスティーさんの、はい、お店で、そうです、はい、ということでね、はい、あと一個でいいですか、あさって宇都宮のビートクラブで、はい、あ、宇都宮フレンズと一緒に、あらららら、はい、あさって行きます、宇都宮、宇都宮、あら、本当、はい、しゅんちゃんちょうどね、札幌、札幌、そう、北海道ツアーで、じゃあ高橋誠さんが、はい、まあ、まあ、メインはその 今日もあるんですよね、今日はね、今日はあの宮内家、宮内家ってどこだっけ、ね、南浦和、浦和ですね、それはライブハウスなの、ライブハウスなの、あ、そうなんだ、うんうん、で宮内家っていうので、今日はソロスティックソロ、あ、ソロ ね、はい、で、明日が、うん、M&M、 はいはい、はすみさんとやってますね、うんうんうん、でそんなこんなでやりますよ、うん、結構ある、ね、あのマコさんのねスケジュール、うん、あのチェックしてみてください ね、 ね、たくさんあるからね、8月はこんな感じ、うん、はい、書いてないのこの一覧は今日、うん、あ、私はね今日はね収束、ね、さん、あの YTY 元映画館ですね、はい、あの素敵な場所ですね、横須賀 YTY ね、横須賀いいな、収束さんにお呼ばれして、うん、ね、そうです、あの収束&陽平のギターケースっていうね、あの、はい、イベントがあって、それのスペシャルということで、出演者が僕と白浜君と、松下利美、ゲストで、で収束さんと、高橋陽平さん、ね、はい、ギターに飯沼宏さん、ね、YTY、今日頑張ります、はい、スペシャルです、ということでね、そこすごいいいとこだよね、そう、そう、またさ、俺ちょっとね音楽魂やりたいのよ、ちょっと交渉行くから、ね、広いしね、ラジオで言っちゃったでちょっといい機会だから呼んでちょっとねあのやろうかなと思ってやりましょう、すごいいいとこだ、うん、すごいいいですよ、前行ったもんね、誠さんと3人でね、うん、やりました、音楽魂ね、素敵な店、で、あとはまあ、ちょっと僕もちょっとありますね、8月10日は赤坂カンティーナ、うん、カンティーナもあります、25日はハイダウェイです、うんうん、後でもういろいろ宣伝します、はい、じゃあ歌ってください、ちょっと俺マコちゃん甘い時間ないかもしれないから、あ、歌いますね、うん、歌うやりますか、ね、歌って負けで歌って負けで歌えてるダイナマイト歌うからね、ダイナマイトっていう歌やねCore on!
進む先はこの世の闇。行ってみよう、okay, Rasai。街角に立つ女の涙。夢と希望はまだあるけど、しぼみかけてる心に花を咲かそう怪しい宴。僕はあの構成変えたりなんかするバティスタだからごめんねよ。ちょ時間の関係で、ね、ということでね、今日はね、はい、柴田理恵さんをね柴田じゃない藤またまた言うんじゃないよ藤田理恵さん、はい、また来てる、ね、ローズバッド理恵さんですね、はい藤田理恵さんお越しいただきました、はい、ありがとうございました。ありがとうございました、お相手ははい松下俊美と、はい、高橋誠、はい、金丸城でございました、来週はですね、カルメン・マクさんですね、お楽しみいただきたいと思います。 See you next time。あの人は今はない。